それではですね、今三都市のプレゼンが終わりまして、富山市長の森様にこちらの方に来ていただきましてですね、ここで、少し、コメントと質疑とですね、受けたいと思います。それで恐縮ですが、まず初めにですね、トップランナーとしてのですね、富山市さんとして、この三都市、これから、お話プレゼンにもありましたけれど、富山に続くぞと、あるいは富山と同じように、先進的なそういうその都市になっていこうというふうなプレゼンだったんですけれども、各都市にそれぞれ少し、ずつでも、よその都市のお取り組みに私の方から申し上げる立場じゃありませんが、どんどんできてくると富山へ来る人が減るのでちょっと心配だなと思ってだけど頼もしく聞かせていただきました。静岡市さんのかなり進んだ状況っていうのはちょっと耳にはしてたんですが、大阪でそういうことの検討がされているのと正直今日初めて知りましたので、大都市でそういうことが実現できるとしたら、それはすごく波及効果大きくて、日本全体の国力にもつながるようないいプランだと思ってますので、おそらくそれは、アジア全体にプランというかプロジェクトを輸出できるかもしれませんですね。例えば中国の大都市とかですね、今都市名があまり言わない方がいいかもしれませんが、韓国で LRT を真剣に考えている市長が何人かいまして、視察に行きたいという要望たくさん来てますが、イ・ミョンパク大統領が、元大統領が謝るまで来ちゃダメだと言って断ってきましたけれども、今大統領が変わりましたのでですね、いつまでもそんな意地も張ってられないので少し受け入れようかなと思ってますが、東アジア全体に波及していく構想だろうと思って聞いてます。それから宇都宮のお話はもう福田知事も、市長時代からのお付き合いですし、佐藤市長は大変親しくしてますから、前々回公約から少しトーンダウンしてたのを僕もちょっと心配したけど、前回の選挙を聞いたらしっかり前へ出してるっていうので、それで、順調に進むんではないかと思いますけど、なんとか関東バスさん含めた交通事業者との調整がそれぞれ大変なんだと思って伺ってました。それから先ほどの横浜市さんのご説明のように、バス会社だけでも10社あるとかですね、それはやっぱりなかなか協議会方式でやるにしても理解を得ることの難しさがあるんだと思いますので、そこがポイントなのかなと思います。で、私どもの市が後から宇都宮市さんなんと比べるとずっと後から手を挙げて計画を出して、あっという間にできたポイントの一つは、バスも鉄道も市電も一社が経営しているということで、そして市もその一社に運行委託をしているということですので、利害調整が比較的容易にできたと。先ほど言いました郊外から中心部へ来る100円のバスというのも、バス路線全部一社が経営してますので、あれが路線が免許がそれぞれ4つも5つも分かれていると、同意する事業者と同意できない人が出てきて難しいんだと思いますが、そういう意味ではそういう状況の中で具体化して本当に実現していくとしたらですね、画期的なことだろうと思いますので、大いに後に続く都市にいい好影響を与えると思いますので、頑張ってほしいと思います。ありがとうございました。それではですね、発表された静岡市さん、大阪府大阪市さん、それから宇都宮市さん、それぞれここは横浜ですけれども、横浜についてと、その前にですね、今それぞれ、違った種類の内容のプレゼンだったと思いますが、それぞれですね、皆さんのですね、プレゼンを聞いた上で、そこでの参考になったこと、それから逆に課題として、何かあるというようなことを聞かせていただければと思うんですが、それでは静岡市さんの方からもし何かありましたら。横浜市さんにつきましては、静岡市と比べてだいぶ規模も違ってですね、やはり
港未来地区っていうのが若干その静岡市の清水のもう清水港を抱えておりまして、まあ、当然港町ということで、まあ、若干に似てるということなんですが、まあ、規模は全然違いますけれども、で、まあ、かなり横浜市さんは鉄道もかなりこう、発達していらっしゃいますので、まあ、そういったところで静岡市もですね、まあ、鉄道とバスのネットワーク、まあ、公共交通ですね、やはり今後充実 し、していくというようなところが、まあ、重要じゃないかなというふうに感じてます。まあ、今日他のトシさんのプレゼンも聞いておりましたが、やはり住吉さんのですね、やはりまあ、市長の決断というのも大事なんですが、当然議会筋のですね、やはり今後予算承認とかありますので、まあ、そういった議員さんにもですね、やはり理解を求めるというところが、まあ、重要なのかなというふうに感じました。大阪府さん。私どもまだまだ初についたばかりで、頭の中でいろいろ課題をシャドーボクシングしている段階なんですけれども、今日非常に勉強になりましたのは、富山市長さん自らご説明いただいた、やっぱり整備効果の部分ですね、コンパクトシティ、以前私どもも僕も現地に行ったりいろんな本を読ませていただいたりしてるんですけども、新しいデータがいただいて、特にお年寄りの外出が増えたという、パイ自体が今公共交通のパイが減ってます。その中でパイを増やしていく、なおかつ中心部を活性化していくということで、これはすごいなというふうに思います。で、自分のことばかり言うても仕方ないですけども、私ども今言うてる難波天皇寺アベノにしても御堂筋にしても、もっとですね、実は人口を増やしていかなあかんなっていう議論があります。で、特に御堂筋なんかは今オフィス街なんですね。特に北の方はオフィスで、南の方は心斎橋難波という、どっちか言ったら商売の店、夜間人口をもっと増やさなあかんなっていうこともあって、先ほど窓ヶ広志さんの話をしましたけども、そういう人たちが便利になったら人がもっと住むやないかということと、それから日本橋筋のあたりにも裏に入ればたくさん人がやっぱりマンションに住んでありますんでね、やっぱり観光だけではない、住んでいる人が便利な町で、それを一時ではその人口をですね増やしていく、まさに富山市さんのいうことで、僕の考えは間違ってなかったんだなってことをすごく力を得た今日のあれでございます。それと静岡市さんとか浦山市なんて方ではのは、基本的にやる方向で進んでるっていうのは大変羨ましい。私どもは絵に描いた餅はバカーンとあるんですけども、これはどうやって具体化していくかっていう、非常にハードルがこれからも高いんですけども、またですね、今日のご縁をきっかけに宇都宮さんも含めて、大統領さんも含めてですね、情報交換させていただいて、こんな具体的な数字が出てるよっていうようなことをですね、それこそ教えていただけたらなということで、私もこの会に入らなあかんなっていうふうに思ってますので、よろしくお願いします。ありがとうございます。参考になればと思って申し上げますが、厚生労働省が公式に言っている数値で、人が1万歩歩くと医療費で14円低減される。から筑波大学の久野先生という方はもう少し60何円という計算も出されていますので、そういう意味ではウェルネスシティというような概念を持ち込んでくると、車の移動ばかりをしている人が公共交通で歩くすると、通勤距離の中で何歩歩くかということをかける1日何人で365日で何万人持ったら何億になる、これはそれなりに説得力のある数字だと思ってます。厚生労働省オフィシャルに言ってる数字です。だから人が1歩歩くと 0.0014 円の医療費削減になると使っていただいたらどうでしょうか。私は行政の人に申し上げたいことがあります。富山のようにね、非常にその元気のいい力のあるリーダーシップのある市長がぐんぐん引っ張っていくならいいんですが、市長というのは選挙っていうのがあって、どうしてもねその選挙が気になって本当にやりたいことができないというか、やらないというか、そういう傾向が、行政はそうじゃない、選挙はない。で、まあ、横浜も静岡も大阪も、話を聞かせていただきましたけれど、行政の人は自信を持ってね、
この政策をやらなきゃいけないっていうことはであれば、まあ、プライオリティは財源があるからもちろんつくわけですが、そのプライオリティに従ってね、強くその市民にアピールしてもらいたい。それでないと市民というのは、例えば LRT をやっててこの地区では LRT に賛成する人が多いけれど、ちょっと離れるとね、そんなもの俺には関係ねえよと。これも一歩です、一票ですから。そうするとね、反対者が多いように見えて、本当に市がやらなきゃいけない政策ができないことになる可能性があります。市民というのは自分の今のことしか考えない、極端なことを言うと。ということから考えると、行政にいる人はそうでなくて将来を見渡し、あるいは右も左も見てですね、そして我々の市はこうあるべきだという勉強をしてるはずなんでね、一般の市民よりも。ですからそういう政策をしっかりと自信を持って前に進めるという勇気と行動力が私は欲しいと思います。ありがとうございました。私一つ質問があるんですけど、やはり日本でですね、ちょっと難しいと考えられているのは、市民の合意形成っていうその方法も決まってないですし、その PI と言いながらですね、なかなかうまくそれがその有効に正当化されるというのも少ないと思うんですが、富山市さんがですね、というよりむしろ森市長が市民との関係ということをどのように取られてきたかということで、一度プレゼンでお伺いしたことあるんですが、ちょっとお教えいただければ。こんなの YouTube で流れたら困る私は基本的に今おっしゃったこと全くその通りで、どこのことか点かと言いますと、市民の声っていうのは必ずしも現在市民だけではないと思っていまして、将来市民のために今の生きる我々は何をすべきなのか、ここがすごく大事な点で、これをきちっと語っていけばですね、多くの方は確かに自分は個人的に LRT なんていらないと、車だけで暮らせばいいんだ、だけど将来の自分の子供たちが市民の負担がどんどん大きくなっていくじゃないかとか、あるいは自分は使わないけどもやがて30年後年を取った時にあったらいいなというようなことですとか、そういうその水平軸と垂直軸、時間軸というものについて、今という水平軸と将来とか過去、例えば広い歩道の道路を作ってくれた先人たちの思い、そういうことを、かつては電車を使ってた時代の人たちがいた、そういう過去の市民の思い、そして将来市民の思い、そういうことを含めて説明をしていき、かつ説得をしていくということをやっていけばですね、本当に理解できない人たちばっかりじゃないと思っています。ただし 100% の同意を取るなんてことを考えたらじゃ何にもできないわけですから、そこはやっぱりリーダーシップなんだろうと思いますし、今おっしゃいましたことは、実は皆さん大人に聞いてらして難しいと思ってらっしゃるのはですね、実は行政の内部でプライオリティの取り合いがあるんですよ。今ご担当の皆さんだからそうなんだとおっしゃるけれども、実は道路整備をやってる担当の方から見ると、道路上にそんなの作るなとかね、御堂筋に落下すなんてバカじゃないのかって言ってる同じ役所の仲間の人たちだっているわけで、そこは最後はやっぱり執行権を有する人の決断でありリーダーシップじゃないかというふうに思いますけど、あとは強い決断をしてリーダーシップを発揮すれば、それは皆さん行政の中で働く人っていうのは仮に本意じゃなくても、まあ、高校がそこ行ったならその実現に向けて目いっぱいみんなまた努力するし、優秀な方々ばっかりですから、そう思いていくと思います。ポイントはそういうことになります。ありがとうございます。それではですね、残り時間本当に少ないんですが、会場の方からもし質問がありましたら、この時間だと3つぐらいになるかと思うんですが、はい、大演説はなしでよろしくお願いします。じゃあまず、
ありがとうございました。あの他都市の皆さんのお話もすごく参考になりました。私は富山市の出身なの で特にここのところ一月二月に一度ぐらい富山行く機会があって、あの森市長から伺うお話っていうのはあの何年も前から何度も聞いてるんですけれども、実際に本当に富山の町が動いていってて、で市長が今日おっしゃったような相乗効果のようなものが目に見えて現れてるっていうのをすごく実感します。それで先ほどセントラムのところに新しく昔の台湾のところに公共施設ができるということでしたけれども、今日のお話に出てこなかったですけども、ガラス工房のなんかあの展示場みたいな美術館もできるということで、そういうあの全体としてどこでいつからどこで描かれてきた絵だかわからないものがわからないんですけど、私はあのうまくつながり始めると街ってこんなことになってくるんだなっていうのをすごく感じるんですけども、市長としてはやっぱりそういうのはすごくいつもアンテナを張って、あのあれあそこのあれとこっちのこれとかっていうことを考えながら政策を進めてらっしゃるという市長のセンスを褒めて私は座ればよいのでしょうか。ですね、あの内部の議論ビジョンとかですね、私自身の頭の中にはかなり当初からいろんな最終形っていうのは見据えてるんですが、いきなりそれを出してもうまくいかないと思ってるんです。人は小さな成功体験を重ねていくことによって大きな成功につながっていく傾向が強いと思います。実現可能性の低いけれども素晴らしい計画というのは最初から出してしまってもそんなのうまくいきっこないよっていう声がやっぱり大きいわけで、いかにもできそうなことをまず実現する、で次のことをやるっていうようなことを重ねていくのが一つ のテクニックだろうというふうに思ってまして、だから私も自身も最近市民の方からあんたの考えてたのはこういうことだったのかっていうようなことをよく聞きますが、まあ歓迎してます。いいことよろしい、いいなと思ってます。でそれが一つと、もう一つはやっぱりおっしゃるように絶えずアンテナを高くしていて、それから現場を見に行くということですね。例えばポートランドは郊外から都心部へ入ってくると都心部の中の移動は無料だったんですけど、もうやめてしまいましたですね、あの政策を。それなぜ続かなかったのか、例えばクリチバ、ブラジルのクリチバもですね、都心部に貧困層がたくさん来るようになってきたら富裕層が逃げていってしまって、つまり本当にその街づくりっていうのはそれで良かったのかっていうことの反省などが出てきていまして、そういうことも含めて絶えず世界中の出来事やあの情報を得たことをアンテナを高くしていって、そして足を運ぶっていうことがすごく大事です。ですから本当に一泊三日で、さっきパリ行ってきたと言いましたけど、同じようなことをしょっちゅうしてあのしてます。で、国内においても例えば先ほど言いました富山市のお出かけ定期券で100円のバスは西鉄のサービスを見に行ってあの思いつきましたし、去年から孫とお出かけ事業となってまして、祖父母と孫が一緒に来た場合は市の施設は一切無料ということをやってますがこれはあの外言っていう雑誌社が出してる孫の力っていうあの雑誌などを読んで、そうこういうの現場でやってみたら面白いなとかっていうことですね。だからあのうまくいかないこともしょっちゅうありますけども、でもまああのアンテナを高くしていくとすごく大事だと思います。だから小さな成功体験の積み重ねと情報を絶えず詰めておくということが大事なんじゃないですか。ありがとうございます。ありがとうございます。遠藤さん。宇都宮から参加しております遠藤と申します。森市長いつも元気で参考になって本当に我々も力をもらえるなと思うんですが、あのぜひ前例としてですねトランジットモールをやっていただきたいな。で今回 の国際会館のところもあそこもですねトランジットモールだったんじゃないかなというふうに思っていたんですが、で、前例というのは非常に行政をする人にとってはあそこができたのになぜうちできないんだっていういい例になると思うんですね。ところが一つだけできないのが41年前旭川の買い物公園というか国道だったものを車を排除して人だけの通りにしたんですね。工場的な買い物通りの
歩行者天国でもその後が続かなかったんですが、まあ、最近はいろいろ行政も例えばイギリス の、 あの信号のない交差点のラウンドアバウト、これも言い出しでできましたよね。ですからぜひ森市長にはフルトランジットをあの新幹線と交差するところ、あそこに駅を作っていただい作るということなんですが、まあ、その辺の考えをちょっとお聞きしたいなと思っています。イメージとしては整備をした時からトランジットモールをイメージして車道も歩道も同じ石を敷き詰めて、整備してありますのでご覧になった通りですが、現在制度的にできないんですね。それは、車を閉めて中を公共交通として通っていいということはバスと書かれてるんですね。だから法律を直さなきゃいけません。あそこをバス等というふうにまず直さないと制度的にできないです。だから沖縄那覇の国際通りでやってるのも京都で社会実験したのもそれはバスなんですね。まずそういう制度的な問題があってですね、これは LRT 議連の相沢先生などを筆頭にしたあの各あの政党横断的な組織ですから、ああいうところに動いてもらうっていうことが必要だろうというふうに思います。2つ目はですね、警察庁自体の考え方としてやっぱり危ないということが大変強くあります。だから私がここでこう発言すると3日後ぐらいには富山県公安委員会に連絡が行っておってあの危険文書を黙らせろというようなことが起きるんですね。でも公安委員がそれぞれの公安委員会の判断を決めるわけなので、公安委員の方々というのは民間から選ばれて指名されている人たちですから、やっぱりこういう方々をしっかり世界のいろんなものを見てもらったりしながら理解を深めていくことだろうと思います。ですからどこかでまずやるっていうことができればいいとは思いますか、望ましいと思います。もう一つ、これも制度ですけれども、車を入れないために地中に埋めてある車止め上がってきます。ヨーロッパなんか電気でも電動でも、あれはですね、工場的なものは作れないことになったんです。日本はだからそういういくつか法整備をしなきゃいけないということがあります。旭川では国道に構造物を作っていますか、買い物通りですか。いや、それはその例外的に何その法の施行前にいろんなことあるかもしれません。今はですね、ぶつかったら倒れるようなふにゃっと曲がるような構造物であれば できるのはできます。頑張って。分かりました。ありがとうございます。それで、これでですね、ちょうど時間になりまして、実はこの会場5時までということで、5時まで完全撤収しなければいけないということでございまして、最後にですね、よろしいでしょうか、最後にですね、閉会の挨拶の前に今日プレゼンをやっていただいた方々に、盛大な拍手をお願いしたいと思います。どうもありがとうございました。はい、本当にいい勉強に、ね、なったと思います。本当に、はい、ありがとうございました。それでは、最後閉会の挨拶で、小田部理事お願いします。はい、お疲れ様でした。横浜の公共交通活性化を目指す会、事務局長をしております小田部です。本日は暑い中、また休日の貴重なお時間を割いてこのフォーラムに参加いただき、誠にありがとうございました。から、森市長はじめですね、各都市の、皆様、私ども市民団体の呼びかけに快く応じていただきまして、ありがとうございました。改めてお礼申し上げます。森市長の話、それから皆さんの各都市からのご報告にもありましたように、これからの超高齢社会ですね、これを迎える中で、これらの人々の健康の維持、それから人々の移動の足の確保、これをどう確保していくかというのは大きな社会的課題となっていくかと思うんですね。まあ、横浜ですとか川崎といった大都市であってもですね、その対象となる人数が多い分、それだけ深刻な問題にこれからなっていくのかなというふうに思っています。まあ、そういった中で、人に優しい地域の公共交通、これをどうしていくのかというのが、問われてくる問題かと思います。
一方で人口減少を迎える中でですね、都市間から地域間の競争が激しくなることが予想されます。まあ、そういった中でどんだけ、まあ、魅力ある都市地域としていくか、これも大きな課題であるかと思っています。まあ、公共交通を、まつり区と一体となってですね、社会資本の一つだという、そういう認識をですね、これ一番やっぱりそういう認識遅れてるのが一般市民なのかなと思ってまして、そういうのをみんなの共通課題、共通認識としていくと、それがこれからは我々市民団体の活動としても必要なことかなというふうに思っております。まあ、そうすることによってですね、まあ、どれだけ自分の住む町が魅力あるものになってですね、誇れるものになっていくのか、ぜひそういうふうにしていきたいというふうに思っております。まあ、本日は、お忙しい中どうもありがとうございました。お疲れ様でした。すいません、最後にちょっと2つほど宣伝をさせていただきたいと思います。先ほど横浜市の説明の中にモビリティマネジメント推進部会というのがありましたが、今挨拶をした、小田部、うちの会でいうと小田部理事がモビリティマネジメント部会の、部会長というふうになっております。私ども LRT を走らせる会のからも、清水副理事長が出ておりますけれども、私ども今回これを機に定款を見直しまして、LRT だけの活動ではなく、すでに私たちは公共交通も含めてのいろいろな活動をしておりますので、LRT に限らず横浜における都市交通の問題についてこれからも力を入れていきたいと思いますので、ぜひとも皆さんサポーター会員としてでも会を支えていただければと思います。それと何度も言っている通り、今年10周年ということで、最初会ができた頃は横浜の街歩きなどもしていたんですけれども、この間そういったことをしてきませんでした。この10年の間でも横浜は本当にいろいろ街が変わっています。で、私たちは今年は昔の路面電車の跡地を、まあ、歩くことから横浜の街を見てみようということで、8月の11日暑いさなかですけれども、鶴見線と海岸電気軌道の跡地を歩くということで、今日のフォーラムの資料の中に入れさせていただいております。横浜には横浜市電以外にも実は鶴見に海岸電気軌道という路面電車も走っていました。そんなこともちょっと自分たちで学びながら歩いていこうという企画もやっていきますので、関心のある方はぜひご参加ください。今日はどうもありがとうございます。すいません、あとアンケートをお願いいたします。これからフォーラムをやるときの参考にさせていただきますので、アンケートの方のご記入をお願いいたします。それから懇親会を予定してますので、懇親会に行かれる方はちょっと片付け終わって、一緒に行きますので、ちょっと表でお待ちください。今日は本当にありがとうございました。